洋冒険クラブ。こんばんは、世田谷美容冒険クラブ。この番組は三軒茶キャロットタワー26階 FM 世田谷スタジオキャロットで公開収録中です。超美容健康アイドルバラエティ番組です。お相手はマスクの J とアシスタントのナパタチカコです。工場行っちゃうとこの間ね、タバスさん の紹介が入らないってこと気がついて、いやいや工場入れていきましょう。ちょっと今遠慮しました。いや工場で今度からサウンドステーカーでも録音しちゃって、いろんなところで流していきましょう。ありがとうございます。それではまずはこちらのコーナーからです。美容パラレルワールド。このコーナーでは美容冒険家的美容健康法をご紹介していきます。今日は毎日ちょっと質問しづらいかな、毎日おしっこをされますか。します。おしっこはのおしっこは毎日飲まれてますか。おしっこを飲む。飲んでないんですか。飲んでないです。J は飲むんですか。飲んでないですけど何それ。飲んでないんだけど、この飲尿療法っていうのあるんですよ。はい、飲尿、飲尿、おしっこを飲む健康、聞いたことないですかね。あの昔なんかそういうの流行ったというか、なんかありましたよね、うん、話題になりましたよね。これね、意外と本当にすごいかもしれない。でも冷静に考えて、そのいらないものが出てるわけですよね、毒素として。それがね、うん、違うらしいんですよ。血液に流れた水が腎臓を取ってろ過されて出てるっていう。で、このおしっこは化粧品も良くて、尿素って聞いたことないですか。あります。尿素クリームってありますよね、はい、あれは尿に含まれてる原料ですから。で尿素って、でもそれを、うん、あの人工的にね、無機質か有機質に作ったっていうものではあるんですけど、はい、元の尿に含まれたら尿素って名前ついてるんですよ。けど、まあ他に、はい、そう、同じ成分を化学合成で作ってる、作ってるってことですよね。だからおしっこをそのまま肌に塗っても、うん、実は保湿になるって、肌が治るって説があるんですよ。でこれ元になってるのがイギリスなんですよね。イギリスの古典的な本があって、日本だとね、生命の水っていう形で確か訳されてたと思うんですけど、イギリス意外、なんかアジアのならではの何か。そうなんですよ。ところがそれも民間療法で、ヨガ行者も実はおしっこを飲んでるっていう説がある。ヨガ、ヨガ行者も。だから食事しなくてもおしっこ飲んでれば大丈夫っていう。出して飲んで、出して飲んで、出して飲んで。だから人間はそのように作られてるっていう。でおしっこはだから誰でもタダで使えるっていうかね、タダで手に入る薬であり化粧品でありっていう。で本当におしっこ飲んで治った人結構で、おしっこ飲んで食事をしないで、まあ、ファスティングの効果っていうのもまた別の機会でやろうと思ってるんですけど、はい、おしっこ飲んでファスティングすることによって万病が治るっていう説があるんですよ。せめて炭酸入れたいですよね。それもいいですね、炭酸入ったら終わっちゃうね。これ本当に。でところがそのヨガ行者の話もあるし、実は聖書にもこれほど乗っかってるって。どういう記載、聖書の中に神言っていうコーナーがあるコーナーか、はい、神の言葉ですか。いや、神言っていうのは神の言葉っていうのはソロモン王っていうね、ユダヤの中で一番繁栄したっていう王様がいて、そのソロモンがの知恵をまとめたのがその神言って言われてるんですよね。というその章だって言われてるんですけど、うんうん、そこに何時の井戸からに溜まった水飲むみたいな感じのが書いたんですよ。でこれはもうまさしく何時の井戸とか膀胱に溜まった水を飲んだんです。何時の井戸、はい、これ聖書にも実は残ってる話で、だからもうこれは本物だっていう、そういうふうに書いたってあったんですけどね、その専門の水にはね。本当かと思ってみたらちゃんと載ってるんですよ、聖書に載ってる。でしかもその弱行者飲んでるってな。でなんと我が国の国士である古事記にもおしっこから生まれた神様いますからね。神様が、おしっこが出たらそこから生まれたって神様がいて、例えばそういう、まあ、古い文献なんかはそうなんでしょうけど、はい、そう流行った時っていうのはどこかのお医者さんが提言してたとか、はい、そういうことはない。そうです、それもあるんですか。だからその書いてるのみんなお医者さんなんですよ。結局薬を飲んで、そのあの薬じゃなくても体の中から出てくるそのおしっこ療法っていうのが、あの一番こう安くできるっていうか、ただでできるものであるし、でそれは効能があって、その一般の医学的な見地と違うところで治っちゃったっていう例がいくつも出てきてるんで、まあ、本当はとこはないですよ、自己責任でお願いしますなんですけど。だから未だに根強く世界におしっこ療法っていう、飲料療法っていうのがあるっていうのは、やっぱ聞く人がいたからだろうなっていう説。いやでも初めの第一歩、それめちゃくちゃ勇気いりますね。そう、体にいいって分かったとしてもね、なんか冒険できない。冒険家だけど、そこは冒険できない、うんうん、そこはまだ冒険できない、そこは、うん、そこでも冒険家が先陣切らないと、やっぱりこの番組の中でやるとしたらね
保険できない。もう他に誰がいるっていう、そう言われるパターンだなと思いながら、どうしたかと思ったけど、ネタ的に面白いけどこうブーメラン来るなと思いつつ案の定なんかこう予想した通り、ブーメランスッと避けて今日の配ってるお茶大丈夫ですよ。このジャスミンティー色なんかそれっぽいですよ。いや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 でも、もう本当試した人が直接話すのが一番やっぱり説得力はね、ということで、トッキーよろしくお願いします。笑い声登場のこういう時だけブーメランが刺さる。でもすごいな、イギリスが由来というのも結構ね、由来というかそこでそういった本が出てて、それが古典的なベストセラーになってて、まあ、それが結構流行った上で文献とか一時的に起きたって話で、ただもうあのもっと遡のぼれば、さっきのヨガの話だとか聖書の話とか、だから結構ね、あとはごめんなさい、ジプシーなんかもその療養法やってるらしいですね。だから結構昔から知ってる人は尿を使ってた、うん、いやでもこの民間療法シリーズ探っていくと世界中に本当、超面白い、超面白いっていうのがありそうですもんね、はい、だからやっぱ美容冒険家的にはここどんどんと掘り下げ て、ね、でもちょっとおしっこ飲めないということで最後はそれで終わる期待しています、いつか期待しています。ということで今日は民間療法シリーズというか尿シリーズみたいになっちゃった、はい、民間療法シリーズということで美容冒険家的美容健康法をご紹介しました。お送りしているのは電波組インクで最最最高潮です。あのこのアイドルブームが始まって、まあ、AKB さんがガーッといって、うん、その後にスタダ、この間あったももクロさんがこう出てきて、はい、第3弾というかそれでガッとこうブレイクしたのはこの電波組インクさんなんですよ。そうでしたこのアイドル業界 で一気に武道館まで上り詰めて、まあ、成功したんですけど、とにかくねこの電波組さん今ちょっと聞いていただいた通り非常にこうアニメ声的な形で、まあ、秋葉原的な声優さんだと思いました。そうなんですよ、声優さん声色っていうかそれを変えられるんですよね、うん、だから同じ人が違う声質で歌ったりするようなテクニックを使って、うんうん、なんかこの秋葉的なイメージと意外とね曲がね結構冒険的な曲が結構多くて、それでその一部のサブカルチャーのところでまたいろんなその服飾系のメーカーさんとコラボしたりデザイン系でコラボしたりとかで結構ねそのサブカルチャー的なところでどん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 広がっていって、あの新しい日本のポップカルチャーの一つの代名詞みたいな形で注目されたグループであるんですよね。でもなんか曲の中でも声が変わってたのは別の人が歌ってるわけじゃなくて、はい、同じ人が歌ってる場合もあるし、うん、あのそれぞれみんなが声が質が違うんでそこ組み合わせたりしてるんです。で面白いのはプロデューサーさんが、はい、ふちゃんと言われる女性のプロデューサーさんがやってるんですよ。でディアステージっていう飲食店さんを秋葉にありまして、まあ、そこで今この電波組インクさんに始まって今妄想キャブレーションさんとかいろんな今アイドルインとかの中下にあるんですけど、うん、アイドルを目指す子たちがあの秋葉で飲食店やりながら次回になるとそこでライブやって人気出てきた子をまたそういったユニットを作ってこう言い出すみたいな仕組みになってるんですけど、本当にその結局ね AKB さんも秋元康さんとブランドがあって始まってるわけですよ、はい、でスターダストさんもまあももクロはスターダストさんから初めてとはいえ、まあ、スターダストプロモーションって大手のプロダクションがあると、うん、この電波組さんディアステージさんっていうのはポッと出てきたっていうか本当にこうなんか何もないとこ出てきたっていうか本当インディーズから一気にこうメジャーに上り上げた感じがあって非常にそういった意味ではすごい面白いというバックがない中でこうのし上がってきたっていうね、はい、ただ非常にその音楽センスっていうかそのやっぱりそのアート的な形でのポップカルチャー的な部分での冒険をすごくされてきたんで本当ねそういったカルチャー的なのが好きな人からするともう面白くてしょうがないグループなんですよ ねなんか曲の構成というかなんかこう変調するところとかそうなんです。あと BPM って言って、ね、その音楽用語でそのテンポがあるんですけど異常にテンポ速い曲とかね、うんうん、だからカラオケ一人で歌うと歌えないっていうあの息継ぎできないっていうねみんな交代で歌ってるのそういうのすごく速くてって形で、うんうん、だから楽曲に参加してる方もそのスターダストさんのその桃色クローバーさんの初期のめっちゃ盛り上がった時に曲を作ったヒャダインこと前山健一さん曲を提供したり、はい、本当ねあのそのモフクちゃんが音楽のセンスが超いいですよ。だからこういった曲をこうなんで当てたら面白いだろうっていうところをただ見事にこうハマってこう評価されていった電波組はね。ライブはどんな感じ？もう目まぐるしいですよ。そのダンスというかパフォーマンス自体も目まぐるしくこう編成が変わったりとか面白いやつがあっていきなりあの歌いながら喧嘩するんですよ。それでメンバーが一人帰っちゃってしょうがないからなんかいなくなっちゃって連れてくるみたいな。でもそれも全部演出で演出でびっくりした初めそう知らないとええって感じだったらあ全部演出だったのねみたいなそういったものをやったりとか、あともう一番すごい話題になったのが
あの彼女たちが結構みんなオタクなんですよ、何かのね。それで今までのその彼女たちの人生的なドラマを主にこう落とし込んで、あの前山田健一さんが彼女たちじゃないと歌えない曲っていうのがあるんですよ。で面白かったのが、結局モクちゃんっていうプロデューサーさんのインタビューの中で、アイドル業界で売り込もうとしたら結局あんま売れなかったと。それでどうしたかっていうと、ロックのイベントに出るようになって、そしたら結局音楽好きの人から、あ、これ新しい、こんな曲聴いたことないっていうところが広がっていったって形で、結論から言うとね、電波組ミキサーのファンって音楽ファンなんですよ、うん、アイドル業界って見られがちなんですよ、うん、そういった意味ではそういったあの音楽好きの方とか、そういったポップカルチャーとか、そういうちょっとこうアンテナがこうエッジの立ってる人たちから評価されて、あの人気が出たグループなんで、聞き込んでみるとおおと思うところはね、いろいろあって、あの結構刺激になって、個人的には好きだなと。いや今日はなんかアイドル評論家みたいな、あ、はい、熱いところを見せてくれた。いつもよ。というわけで、今日のアイドル応援隊のコーナー、電波組インクをご紹介しました。このコーナーは世田谷の歴史や名所、グルメ、特産物などをご紹介するコーナーです、はい、新日本プロレスの道場がなんとこの世田谷区にあるんですよ。やった、それ全然知らなかったです、ね、うん、もうマスクをかぶらせていただいている立場としては、一度ご挨拶に行こうと思って、はい、ただそっと行ってそっと帰ってちゃいましたけどね。あのプロレスの道場の外で誰かに話を聞いたわけではなく、はい、全くその道場の外観を見て、はい、あ、ここにあるんだって感動して帰ってきた。佇んだだけってこと？佇んだだけ。でも新日本プロレスはすごいんですよ。今日本最大の団体であると同時にですよ、うん、今世界の実はプロレスファンが新日っていうのは一つブランドとして見てくれるんですよ。今度あれロサンゼルス興行もありますからね、海外興行もあってんですから、すごいんですよ新日は。で今来てますから、またプロレスブームが来てますよね。来てるんですよ、すんごいんですよ。新日は今誰が一番こう人気がある、好きなプロレスありますか？たくさん今いるんですけど、うん、今一応チャンピオンだ岡田和親選手って形で、でも結構イケメンレスラー多くて、あの本当プジョシって言われて、プロレス女子がすごい増えてるんですよ。私も1回見に行った時、あまりの女性の多さにびっくりして、みんなこう旗とか T シャツとかいっぱい振ってね、着て応援してるんですよね。でかっこよくて、なんだこのかっこよくて、ちょっと嫉妬しながら見てたら超すごいの、技とかも危険な技多くてね、怪我する人も多いからちょっとね、そこは気をつけてほしいなと思うんだけど、プロレスが一時あのプライドだとか K-1 ブームがあったじゃないですか、はい、格闘技、総合格闘技、総合格闘技って本当格闘技よりのあれが出てきた段階で一回下火になっちゃうんですよ、うん、プロレスが、はい、本当はそんな強くないんじゃないみたいな感じで、それを今乗り越えて、格闘技って相手の技を受けないでいかに相手のね、はい、先にこう制して勝つっていうのが、まあ本来のね格闘技的なパターンなんですよ、うん、プロレスはちょっとそこは違って、そうそう、相手の技を受けても俺は平気だと、うん、次は俺の受けてみるみたいな、うん、もう本当の肉体美がすごいですよね。すごいんですよプロレスの方のね。今本当スター選手がね、まあ、棚橋宏選手とかね、うん、さっき言った岡田和親選手とかね、うんうん、あと初のあの新日の一番メインの IWGP っていうベルトがあるんですけど、それを取ったのはケニー・オメガ選手とかね。であと今一番この間プロレス総選挙ってあったんですけど、それ結構上位で1位になったのがなんと内藤哲也選手という方がいてね、あともう一人中村慎介って選手がいて、今この方がアメリカの一番大きい団体の方に移籍しちゃって、うん、今超アメリカで大人気なんですよ。もう日本人プロレスラーはこんなにすごい人気あるって多分始まって以来。それはやっぱ強さに対して、強さとやっぱりその見せる、あ、見せ方、見せる、うん、本当ね、ある意味日本のプロレスが世界から本当に今評価されてて、うん、で今日本人もそれに改めて気づいてる、このブームがまたガッとくる感じの、その新日さんがなんとニコタマの近くにあるっていうね、トドロキとニコタマの間ぐらいなんですよね。それってあの自由に練習は見ることができるんですかね、はい、多分正式に行けばあれなんですけど、うん、ちょっと躊躇して外で佇んでました。それでね、ケニー・オメガ選手、はい、もうこの大人気な選手なんですよ。この方がですね、なんとカナダ人なんですよね、はい、でなんとカナダ州マニトバ州ミニペグ市、これ瀬戸川君の姉妹都市出身のプロレスラーがなんとケニー・オメガ選手なんですよ。思わずプロあの新日さんに僕あのご意見を送っちゃって、うん、ケニー・オメガ選手なんと瀬戸川区の姉妹都市のね、45州の一番古い姉妹都市のそこ出身の超有名人ってケニー・オメガ選手ですよと。だからぜひね、世田谷区とカナダのねマニトバ州のその交流で一応買ってもらえるっていうのは彼しかいないから、そういった形でねあのアピールされても、うん、なんかその国際交流をねプロレスがこう後押しするようなね、そんな素敵なこともできるんじゃないですかって送ったら、ちゃんと新日さん返事が来て、貴重なご意見ありがとうございます、今後ともあのプロレスファン、ね、皆さん喜んでもらうように貴重な意見として参考にさせていただきますってご丁寧に返事いただいて、はい、何
か動きがその方あれば、はい、それはマスクドジェイのおかげということで。あらら、そんなそんなそんな、もう皆さんが楽しんでいただければそれで、私なんとはその脇役で結構ですので以上、我々は世田谷神社のコーナーでした。